ガルさんのサンデージャンス20秒お疲れ様でした。明日から仕事、嫌な気持ちの僕の動画見て頑張ってください。今日はこれ、くしゃみ、10秒でくしゃみ出します。はい、成功。できなくても全部成功。仕事なんてそんなもん。